本女星在台湾的火热程度，相信对众多宅男是不言自明。怎奈我们眼中的女神萝莉，在日本当地却成了冷饭。就如苍老师，在日本 AV 女星排名中都未能闯进前100。成员多次来台，引得台湾宅男疯狂的 AKB48 日前也被笑在日本毫无人气。7月4日结束4天台湾行的 AKB48 三人就相当淡定地直面尴尬，顺便讨好了一把台湾粉丝。こんなに台湾が多分一番ファンの人が空港で待っててくださったりとか、日本ではこんなにメディアの方に囲まれたりっていうことがなかなかないので、すごく嬉しいですし、やっぱり私は歌って踊ることが好きなので、ここ台北でいつか AKB48 のライブができたらいいなと思います。可真是让现场众多前来送机的宅男粉丝与媒体相当尴尬。而三位萌女在台湾大捞一笔，又受尽优待，难怪临走都如此依依不舍了。好吃，好台北，好吃，台北好棒，台北好棒。